大型で非常に強い台風14号は鹿児島県の奄美の一部を暴風域に巻き込みながら北寄りに進んでいます。明日にかけて奄美と九州にかなり接近し、九州へ上陸する恐れがあります。県内は大気の状態が非常に不安定になっていて、20日にかけて大雨になるところがあると予想され、警戒が必要です。この台風の影響で県内でも交通機関に影響が出ています。 FDA 富士ドリームエアラインズは今日午後、静岡空港を発着する鹿児島便、熊本便、福岡便の一部の欠航を決めています。